サッカーを裏切ったらサッカーに裏切られるっていう経験がこの時にして、自分の体が全く動かないんですよ。キレもなければ走れない、自分でも分かるんですよ、パフォーマンスが全く出てないっていうのが。あ、俺もう終わったと思って、その時またヨンギフンっていう超ハイクオリティのクロスを上げる選手がいて、その人のおかげで僕は覚醒できて、またセカンドブレイキンのきっかけはそこでした。ブンデスリーガの、まあ、2部のボーフムへ移籍されるじゃないですか、これはどういうチャレンジだったんですかね。これもうワールドカップの前に決まってたんですよ。あ、そうなんですね、はい、もうそれは契約してて、川崎フロンターレでプレーしながら、もう2桁が当たり前になってきて、まあ、このチームで出てたら絶対取れるし、優勝こそできなかったけど、自分の中でマンネリが出てきて、ここで活躍するのは当たり前だなと思って、慢心ですよね、だから自分の実力が世界でどれぐらい通じるのかっていうのを知りたいじゃないですか、どうしても、なおさらそういう性格だったから、もう向上心にあふれてたから、その時は、もう年ももう26なんですよ、その時、若くないじゃないですか、だから早く行きたくてボーフムを選びましたね、オファー来たんで。まあ、そのワールドカップを経験して、ブンデスに挑戦するわけですと、J リーグとブンデスのこう違い、どんな違いがありますか。最初にボーフムの練習試合を見た時に、マジ下手だなと思ったんですよ。いや川崎の方が余裕で強いじゃんと思って、でも公式戦になったら、もう全く違うチームになるんですよ。めっちゃファール多いですよ、もう球際激しくから、もう見てディレイとかじゃないですよ、相手に前を向かせないようにそこ潰しちゃうんですよ、あ、ここでドリブラーはちょっと無理だなと思ったんですよ。で、J リーグだったら結構足元で受けたら止めて前を向く余裕があったりするんですよ、時間があって、でも向こうはもう足元で受けた瞬間かっさらいに来るから、前見てドリブルを仕掛けるっていう作業がサイドでしかできなかったんですよ、その時にブンデスの試合を見てて、で J リーグの試合を見てて、2つ一緒に同時に見てたりしたんですけど、ブンデスの方はやっぱり戦いっていうところがよく見えるし、J リーグはスポーツって感じなんですよね。J リーグの場合はみんな綺麗にするようにしようとするから、フットボールとしては美しいかもしれないけど、激しさが足りないってすっげえ思ってたんですよ。だから全然球際いかないし、簡単に前向かしちゃうし、こっちはその反面サッカーとしては多分面白くないんですよ。だけどもう潰し合いだから、だから緊張感みたいな応援もそうだし、そういう部分ではもう圧倒的にブンデスってすごいなって思いましたんで、その差はでかいと思います。だから川崎も実際そのブンデスのチームにめっちゃ下手と思ってるチームとやったとしても分かんないんですよ、そうですよね、サッカーをさせてもらえるかどうかも分かんないですよ、ね、あんな綺麗には絶対させてもらえないから。まあでもその中でホーム開幕戦で2得点、まあ、リーグ戦25試合に出場して10得点を記録してるわけですよ。25試合しか出てないんだ、怪我もあったんだよこの時は。まあ、ただ1年目から、まあ順応してるんじゃないかなと思うんですけど、自信にあふれてましたこの時は。この時も練習試合とキャンプ含めて7試合ぐらいやったんですけど、7試合全得点してるんですよ。だから自信あったんですよ、もう完全にスタメンで出てたから、中心選手として、まあだからやっぱ出たら取るんですよ、出たら取るから1周目は半分で8点取ったんですよ。で長友とか内田篤人とか香川真司と同じタイミングで行ったんで、横ではすごい活躍してるんですよ、内田篤人は家から10分の距離がギルゼンケーションってところで、逆行ったらドルトムントは10分なんですよ、すっげえ活躍してるこっちが、僕はだからもう考えなくていいのに、もう劣等感に苛まれるんですよ点取ってるのに大変なわけじゃない。だから僕の1点とヤスラの活躍はもう天と地の差なわけじゃないですか。いや考えなくていいですよ、僕分かってる、それは考える必要ないし、自分は自分だから、でも僕は考えちゃう性格だから、焦りの方が早く分です、一部と思ってて、ボーフムは2部だから、でも今と考えたらボーフムで2部でやってることでもすごいことじゃないですか、でもその時は横がすごすぎて自分がすごいと思えなくて、だから8点取ってクリスマスシーズンだから、その時に移籍したかったけど、その時のタイミングで長友はインテルに移籍してるんですよ。僕もそのタイミングで したかったんですよ、8点取ったから、でもいろんなクラブがやっぱチェックしてたんですよ僕のこと、でもアジアカップを経て後半始まったら僕はスタメンから外れてたんですよ。まあ、これがまたちょっと話の脱線すると、まあ、サッカーを裏切ったらサッカーに裏切られるっていう経験がこの時にして、僕はこの時がピークだったんですよ。そこからもう落ち続けるんですよ、そのきっかけになったのがその時にアジアカップがあって、年明け11月11日が試合、クリスマス休暇で23、4から休んでたんですけど、日本にいて、その時も超ホームシックで、日本にずっといたくて、でクラブ的には1月2日に1回戻って、みんなとの練習に参加して、でそっから合流しろって言われてたんですよ、だけど僕はその時半月板も痛めてて、膝、原因不明の膝の痛みでずっと
襲われてて、うん、だから膝が痛いからもうちょっと休ませてくれって言って、うんうんうん、要はサボったんですよ。サボって1月9日に直接アジアカップに行ったんですよ、はい、でスタメンで出てグループリーグ3試合したんですけど無得点で敗退して、うん、でその時の自分の体が全く動かないんですよ。キレもなければ走れない、うんうん、でそのまま終わってリーグ戦に入るわけじゃないですか、うん、後半戦始まって1試合で途中から出て決勝点決めて勝ったんですけど、うんうん、そっからもうスタメンになってなくて自分でも分かるんですよ、パフォーマンスが全く出てないっていうのが。うーん、あの時の体のキレとかそれがなくなってるってことに気づいて、でそっから結局後半戦は2点しか取ってなくて、うん、もうなんか絶望感にの中にいて、うん、途中から出た試合で競り合いに行ったら足に腰を押されて頭から落ちて、うん、頸椎損傷して、うん、頸椎にひびが入って、うん、その時も首から下が熱くなって、うん、あ俺もう終わったと思って、うんうんうん、だけど運よくそれで1ヶ月ぐらい休むんだけども戻ったんですけども、1シーズンは2桁取ったけど正直自分の中で大きくフォームを崩すきっかけがそこで、そこを取り戻すまでにかなり時間かかってるんで、でそういう流れのボーフでした。なるほど、まあ、あのチームは昇格プレーオフで敗れてしまい、はい、まあ、一部昇格逃すんですけれども、まあ、ご自身の中では、はい、まあ、納得できない部分はあると思うんですけれども、まあ、活躍していく中で、まあ、11-12シーズン途中に一部の FC ケルンに移籍、はいはい、この移籍のきっかけは何だったんですか？その前にその入れ替え戦があって、うん、入れ替え戦1戦目で僕はサブで後半頭から出たんですよ、うん、コーナーキックでもうギリギリまで耐えて打ったシュートがこんくらい上擦れてって、うん、っていうのがあって、でその試合の終わった後に、うん、お前はエグウッソンだからチームのためにプレーしろみたいなみんなの割で言われたりして、うん、それが俺はもう落ち込みすぎてでやっぱそこで決められなくて、うん、勝った自分も悔しくて、でも結構注目されてたんですよ、ブンデス一部のレバークーゼンとか、うん、ホッフェンハイムとか、うん、そういうところからもうオファーが来るかもみたいな話が来てたのに、うん、2戦目でメンバー外になったんですよ。で僕は切れるわけじゃないですか、うん、メンバー外になった瞬間自分のロッカーの荷物全部持って帰って、うん、こんなチーム移籍してやると思って、うん、メンバー外だけど、まあ、試合を見に行くじゃないですか、うん、そしたら VIP ルームみたいなのあるんです、うん、じゃないですか向こうって、うん、でそこでいたらホッフェンハイムのスカウトみたいなの、うん、ホイマンテセがチョンテセが今横にいるんだけどみたいな、うん、いやあいつ試合に出てないけどどうなってんだみたいな感じで電話をしてて、いや僕を見に来てたのに僕は試合、うん、メンバーに入ってないんですよ、はあ、そういうことがあって、でもその冬にレスターからオファーあったんですよ。おその時が安倍さんがレスターにいた時、うん、まだその時2部だったんですけど、うん、その時オファー来て、うん、安倍さんに電話してどんな感じですかみたいな、うんうん、でその時の監督がエリクソン監督で、うん、ワールドカップのコードジュワールの監督をやって監督で、はい、その時の僕を見てるからいいんじゃないのかっていうことでオファーが来たんですけど、うんうん、クラブが出してくれなくて、うん、ボーフムが出してくれなかった。そうボーフムが僕を出してくれなくて、うん、で練習とかボイコットして、うん、足痛いからって休んで、うん、でも結局もう出さないっていうことになって、うん、でその時半月板の手術もしてたんでちょっと休んでて、うん、最初 2,3 試合ぐらいは抜けて、うん、で戻って監督がクビになって新しい監督の下で試合にスタメンでまた出始めて、うん、冬にオファーが来てソルに行ったんですけど、うん、もうその時は自分の中でフォームが崩れてるの分かってるんですよ、うん、でもブンデス一部まで行ったからこのキャリアでこの経歴で、うん、ちょっとそこでもう満足したところはありましたね。もうケルンのユニフォーム着てたんですよ高校の時、うん、自分が高校の時着てたユニフォームのクラブに入れたことがすごい嬉しくて、うんうん、まあ、でもスタメンでは出れなかったけどそこでちょっとまあスタメンで外れて試合に出れない時の悔しさで絶対にまあ頑張るっていうことはその時はそういう時にすごい信じられないぐらいのエネルギーを発するんですよ僕って、うん、それで結構スタメン外れても川崎の時も戻ってたりボームの時もそれできてたんですけど、うん、まあ、その時は結構そこで満足して、まあ、結局2部に降格しましたよねその時はケルンは。あ、うん、ちょっと燃え尽きたというか、なんかこう目標設定みたいなものがなかったっていう時期だったんですか、はい、今振り返った時にあそこでそういう爆発的なエネルギーを発してアピールするっていうのは特になかったですね、うん、他がすごい活躍してるのに自分がここまでかってちょっと諦めもあったし、うん、まあ、そのこの時期一番辛いというふうにインタビューでは答えられてましたけれども、うんうん、その時にプライベートで婚約破棄があって公私ともにもう絶望的な状況で、うん、だからもうケルンマジで二度と行きたくないです
そして2013年、まあ、1月にバケリーグのソン・サムソンに移籍、はい、この移籍の決め手っていうのはその燃え上がるものがなかった分ですから離れたかった。僕の心の弱さですよね。そこよく言うじゃないですか、それが、うん、そこで踏みとどまるか、うん、で結構日本人の選手は J リーグの時の華やかなのに戻ってきたいって思う選手で帰ってくる人が多いじゃないですか、うん、で会った時にやっぱり僕 もう寂しくて、うん、いい時はいいじゃないですか、うん、その出寝てない時でも辛くて一人が、うん、で日本人選手いっぱいいたけどそれででも満たされなくて、うん、でやっぱなんか今と なればまたスターになりたかったっていうのは正直あったと思います、うん、なんでソン・サムソンに行ったら韓国を一回見てみたかったっていうのも大きいですね。やっぱスターになりたかったっていうのと、うん、K リーグっていうのを一回体験してみるのもいい経験だなと思って、うん、なんか川崎フロンターレじゃなくてソン・サムソンに行ったのが、でもソン・サムソンに行ったことがまた一つの僕の中で大きな転機になりました。ターニングポイントになって、やっぱりフォームが崩れてソン・サムソンに行っても、うん、パッとしないんですよ自分の中でも、うんうん、川崎時代の自分を知ってるから、うん、ケルン時代から川崎時代の自分を取り戻すために強引に仕掛けるのかパスを出す選択をして周りを使うのかっていうジレンマにずっと揺れてるわけですよ。どっちも試すけどどっちもうまくいかないし、うん、結果が出ないとこれでいくぞってならないから、まあ、自分のスタイルを貫いてやってみたいけどあんまうまくいかなくて、でも2桁取ったんですけど1年目で、2年目も完全にスタメン外れて、うん、で3年目に子供が生まれたんですよ。それが一つの大きなきっかけで、欲深い恥ずかしい父親じゃなくてみんなに誇られるような父親になりたいなと思って、それで一回完全にシュート打たないプレーをしてみたんですよ、うん、全部パス出して下がって受けて、うん、まあ、今のハリー・ケインみたいないわゆる、うん、そこまでのもちろんハイレベルはできないけど、うん、ビルドアップに参加して周りを生かしてゴール前に入って受けてパスを出してってやったら、前の2年間では考えられないような動きが周りで始めて、うん、でチームもめっちゃ勝ち始めて、でも僕は点取れないんですよ、うん、点取れないけどチームはめっちゃ勝つようになって、うんうん、でそしたら、まあ、最後の方には最後の方っていうか試合の最後の方にポロンって最後にパスもらえるようになるんですよ、うん、だからずっとチームのためにプレーして最後の最後で3点で追加点ぐらいで自分が取るみたいな、うん、そういうのプレーのスタイルが確立して、その時にああゴールってお返しなんだなと思って、守備も全力でやって、うん、チームのために全力でプレーして最後の最後でポンって入れれば同じ1点だから、うん、あこっちの方がいいなって思って、その時またヨンギフンっていう、川崎の時の中村健吾っていう出会いと、うん、もう一人の大きな出会いはヨンギフンっていう左の超ハイクオリティのクロスを上げる選手がいて、うん、その人のおかげで僕は覚醒できて、ゴール取る時はその人からのクロスみたいな、でアシストを数えるようになって、うん、今までアシストなんか数えたことないですけど、うん、今はゴール以外にもアシストでどうやってチームに貢献したかっていうのをその時から見始めて、 かなりターニングポイントになりました。またセカンドブレーキのきっかけはそこでした。でかなり活躍しました。おお。そして2015年の7月に、はい、まあ、5シーズンぶりですか、はい、清水に移籍しまして J リーグに復帰されたと、うん、これ J リーグの復帰を決めた理由は何ですか。2018年これベンチを温める日々が続くと、いやもう信じられなくて、その状況が周りに当たり散らしてましたよね。正直サッカー嫌いになってうわーってなってる時に、うん、パッて目が覚めるんですよ、うん、今後の展望ってどうなってるんですか。もう自分の、その特徴を全力で出せる監督になりたいっていう、うん、